お疲れです。よしうみチャンネルです。今回はですね、古代を使って、姿焼きですね、焼き物にちょっとやっていきたいと思います。はい、こちらの古代ですね、ちょっと今回はこのまま焼くんじゃなくて、姿に3枚におろして、それをこう姿に飾って、ちょっと、焼き物をやっていきたいと思います。おせちとかね、お正月とかによくお祝い事なんかにぴったりなんで、ちょっとやっていきたいと思います。では早速やっていきたいと思います。よろしくです。はいですね、そしたらですね、最初鱗ですね、鱗を引いていきたいと思います。結構鱗がね、弾いちゃうのでね、家庭でやる場合は新聞紙でこうちょっとくるんでやるか、こういうビニールですね、ビニールの中でこうやって取るとある程度ね、弾き防げるので、ね、鱗取っていきます。はい、そしたらですね、まずこちらを、今回は姿にやるんで、とりあえずこちらのエラをね、取っていきたいと思います。で、こちらからはい、エラをちょっと切って、包丁でね、引っ掛けて引っ張ると、はい、こんな感じで簡単に取れます。こっちの腹を開いて、こっちから水洗いしていきます。こちらですね、はい、この状態で、中をちょっと水洗いしていきます。尾っぽのところをちょっと飾りでね、姿にするときに綺麗になるようにちょっと身を残します。まず頭のとこからここまでちょっと包丁を入れていきます。こっちはね、腹番でも一緒に外しちゃうので大丈夫です。返し包丁を入れていきます。包丁を逆さにして尾っぽの方に押していきます。包丁を入れていきます。はい、こんな感じですね。もう中骨に当たってます。骨に沿って、包丁を入れて、中骨ここで切っちゃいます。あ、腹骨ですね、ごめんなさい。ここまで開いていきます。ここの皮は腹のとこちょっとね、1枚残しておきます。一旦戻します。戻した状態でひっくり返して、今度はこっちを下ろしていきます。身を外しちゃうとどうしても頭の部分があってね、包丁この辺入れづらいので、身をつけたままの状態でやっていきます。じゃあ同じく尾のところをね、下の方と同じところにキッパを入れて、こっちも返し包丁を入れていきます。今度は尾っぽの方からですね、尾っぽの方から、頭にかけて包丁を入れていきます。ここのヒレのとこから、今度はここに、下まで入れないで、軽く上からなぞる程度にちょっと包丁の切り目を入れていきます。今度はここから包丁を入れて身を外していきます。よいしょ、はい、ゆっくりで大丈夫です。腹骨を切らないで、腹骨を今度は骨の方につけて、身だけを外していきます。はい、こんな感じですね、腹骨です。よいしょ、これがお腹ついてる状態になってます。そしたらお腹の部分がね、綺麗につながったまま身が下ろせたら、ここから身を外していきます。はい、こんな感じで、身の方にはね、この腹骨がついてなくて、こっちの骨の方につけて下ろしてあります。こっちは綺麗になってます。よいしょ、そしたら今度ひっくり返したら、もうこっちはですね、もうここの皮1枚しかつながってないので、あとここでここの皮を切って、よいしょ、こっちは身が簡単に剥がれて、こっちは腹骨がついてるんで、腹骨を、すいていきます。姿になって、こっちの腹の方ですね、表面の見える方は腹骨をつけてあります。そうするとね、焼いた時もかっこよくね、こう盛り付けもできるんで、こんな感じです。はい、こちらの腹骨をね、返し包丁やって、よいしょ、あと骨ですね、骨を骨抜きで取ってきます。身の方にちょっと薄くお塩ですね、お塩を振っておきます。は
そしたらですね、こちらが、お醤油とお酒とみりんが3度割りですね。3度割りに、お水が2杯ちょっと入れてあります。ちょっと中身くり抜いたやつだったんで、柚子の絞り汁でも大丈夫です。柑橘類をちょっと入れます。タイですね、こちらを漬け込んでいきます。大体15分から20分くらい、そうですね、目安にひっくり返しながら、漬けていきたいと思います。ちょっと骨をね、串を打って焼いていきたいと思います。尾のね、ちょっと身を残しといたところにね、串を刺すと刺しやすいです。で、頭の部分ですね、ここに肉があるところに刺していきます。なので、こっち尾っぽの方から刺します。はい、こんな感じですね。持つところもちょうど交差して持てるようになります。で、ヒレとかが焦げやすいので、化粧状をしてちょっとアルミホイルでね、先に焦げないようにカバーして焼いていきます。U 案字につけたやつを、よいしょ、時間になったのでこちらを焼いていきたいと思います。はい、こんな感じですね。鯛の頭の方が、そうですね、焼き上がりました。こちらの上に魚を乗せていきたいと思います。今回はですね、こんな感じで鯛の姿焼きですね、こんな感じでやってみました。こちら鯛の姿焼きになります。じゃあ早速ちょっといただいていきたいと思います。今回はこう一口でパクッと食べれるように姿焼きにしてみました。じゃあ早速いただきます。焼き加減も、ネギの風味があってめちゃくちゃうまいですね。すごい美味しく仕上がってます。もう一個いただきます。ネギの風味と柚子の風味と美味しいですね。すごい美味しく仕上がってます。今回も美味しく仕上がりました。ぜひね、お正月とかそういうお祝い事なんかにね、もし鯛を使うようなことがあればぜひ試してみてください。今回の動画が良かったと思いましたら、いいねボタン、コメントよろしくお願いします。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。